にちは。皆さん、今回は背中から胸郭の動きを良くするための体操をしていきましょうね。まずは横向きに寝ます。その後下になった方の手をももに置いて、反対の手は頭の後ろにセットします。次におへそを見るように丸くなり、天井を見るように体を開くを繰り返します。これをだいたい1、2分繰り返して、どんどん大きく動かしていきましょう。この体操のメリットはこちら。やってみてね。